1943年3月にはアウンさんは日本に招かれているんです。この時期には小田文治という日本名を名乗っていたということです。そしてアウンサン将軍の娘、英雄の娘が民主化の女神として現れます。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今日はですね、ミャンマーが大変な状況になってきてますので、ミャンマーのことについてお伝えさせていただきます。こちらは最近の記事なんですが、こんなことが書かれています。ミャンマーで弾圧で亡くなった方が500人を超えた、そんなニュースになります。2月のクーデターで実権を掌握した国軍に対する抗議デモが続くミャンマーでは、クーデター以後に亡くなった方は少なくても510人。国連は殺害とデモ弾圧をやめるように軍に求めています。報道によると、亡くなった人たちの中には子供たちも含まれていて、20歳の学生の葬儀に治安部隊が発砲をしたというような、そういったことも起こっているということです。実際、ミャンマーでなんでこんなことが起こっているのか、今回はミャンマーの歴史をお伝えすることによって、どうやってこのクーデターを起こした国軍はミャンマーで力を持つようになったのか。本来国軍というものは国の民を守るためのものであり、殺めるためのものではないはず。どうしてこのようなことになってしまったのか。また、どうして国軍はスー・チーさんを恐れるのか。なぜクーデターが起こったのか。そういったことを歴史を見ながら深掘りしていこうと思います。こちらの以前の動画でもクーデターというものについて私の実際の体験談とともに紹介してますので、よければこちらも参考にしていただければと思います。今回の動画を見ることによって現在のミャンマーで起こっているクーデター、その背景に対しての理解が深まり、ニュースなどを見る際、ミャンマーの情報を聞くときにより深くミャンマーのことを知り考えることができるようになると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報いろいろとお伝えしています。世界の最新情報、大切なことをどんどんお伝えしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめに今回のクーデターで起こったことからお伝えさせていただきます。まず今年2021年2月1日なんですが、アウン・サン・スー・チー国家顧問、大統領、多くの議員が拘束をされました。拘束をしたのはミャンマー国軍。そしてミャンマー国軍は1年間の非常事態宣言を発令しました。2020年に行われた選挙に不正があったとしてこのクーデターを正当化しました。そしてミャンマーは一気に軍が支配する軍事政権となりました。そのことに対して民衆はデモを起こしました。国軍はそのデモ部隊に対して発砲を開始しました。そして今死者がどんどん出ているような状況です。なんでこんなことが起こっているのか、その歴史を見ていかなければその根本にあるもの、そういったものを理解するのが難しいと思いますので、ミャンマーの歴史を見ていきたいと思います。ミャンマーはかつてビルマと呼ばれていました。19世紀は王が君臨する王政をとっており、3回にわたるイギリスとの戦争を行いました。しかし1886年にイギリス領インド帝国の一つの州とされました。そしてイギリスが統治するインドの一部となり、植民地支配が始まりました。その後第二次世界大戦が始まると事態が動き出します。ここで日本が関わってきます。日本がビルマの青年たちに独立できたら君たちの政府を認めるから助けますよ、そういった話しかけをしたんです。そのことによって喜んだビルマの青年たち、リーダーをアウンさんとし、このアウンさんはアウン・サン・スー・チーさんのお父さんになります。このお父さんであるアウンさん青年は日本と共にイギリスと戦い、1942年7月にビルマからイギリス軍を駆逐することに成功をします。そしてビルマは本当に日本と関わりが深いんです。1943年3月にはアウンさんは日本に招かれているんです。わずか28歳の若きリーダーとして称えられて、日本で賞も受賞をしています。この時期には小田文治という日本名を名乗っていたということです。日本を信頼し、そして日本にやってきたアウンサンさん。余談にはなりますが、このアウンサン青年は軍事訓練で日本に立ち寄った際、箱根にある別荘に滞在しました。その時に18歳の日本人女性に一目惚れをして、彼女に日本語でラブレターを書いています。しかしこの手紙が英子さんの元に届くことはありませんでした。そしてアウンサン青年はビルマ国民軍への日本の対応のあり方やビルマの独立国としての地位に懐疑的になるようになります。日本軍は本当にビルマを独立させてくれるのか、そういったことに約束したことと違うと疑問を持ち出します。そしてアウンサン将軍はイギリスに助けを求めることを決意します。第二次世界大戦で日本が疲弊していき、そして日本が敗れることにより日本をビルマから追い出すことに成功をします。
そしてようやく日本に勝利をしたものの、やはりイギリスも約束を破り、ビルマの完全独立を許可しなかったんです。日本に裏切られ、イギリスに裏切られ、そして完全独立ができないビルマ。そんな中でアウンサン将軍は悩むことになります。アウンサン将軍率いる愛国ビルマ軍はイギリスの指揮下に入ることになります。ただ、世界的な流れで植民地の独立の流れが起こり出します。それがだんだんと止まらなくなり、1947年、1年以内にビルマが完全独立をする、そういったことを約束をするアウンサンアトリー協定というものを調印します。このことにより1年後に独立ができる、そういったことが約束をされたわけなんです。そして1年後に独立ができるわけなんですが、その前に同年の7月19日、アウンサン将軍はビルマの独立を見ることなく、6人の閣僚とともに何者かに暗殺をされてしまいます。その後、翌1948年1月4日にビルマは独立を果たします。ビルマは独立ができたものの、国の英雄として抜群のリーダーシップをとっていたアウンサン将軍が暗殺されてしまったことによって、国の統率ができなくなり、少数民族たちの反乱が続きました。それは国内の反乱だけではなく、海外からの侵入も許してしまうような、そういった事態になっていました。例えばなんですが、中国国民党の残党たちが中国から侵入して、ビルマの中にあるシャンというエリアやカチンというエリア、そういったところを実際に支配しているような、そういったありさまでもあり、ビルマは海外からの侵入を阻止できないような状態になっていました。そんなビルマ政府に業を煮やしたビルマ国軍の最高司令官ネ・ウィンは、アウンサン将軍が率いていた昔のビルマ国民軍、その出身者を優先的に起用してビルマ国軍の立て直しに成功します。そのことによって中国国民党残党をビルマ国内から排除したりして、ビルマ政府の支配権を回復させることに成功をします。こうした実績に自信がついた1962年には、この国軍の最高司令官であるネ・ウィンは軍事クーデターを起こしてビルマに事実上の軍事政権を樹立することになります。ネ・ウィンとしてはビルマ政府が頼りない、このままでは海外にまた侵攻されてしまう、そういったこともあったのかもしれません。ビルマ、ミャンマーの軍事政権の始まりです。1962年から1974年までの間は、ネ・ウィンは大統領にはならなかったものの、大統領の代わりに国家元首職を務めて国を指揮していきました。1974年には大統領に就任し、7年後に辞職した後もビルマ社会主義計画党の議長を務めて国を支持していきました。しかし1985年、経済政策で完全に失敗をしてしまい、1987年には国連から最貧国の認定を受けてしまうことになります。その翌年、1988年に国民の不満が爆発をします。そして民主化運動がビルマ国内で発生をします。責任を取ってネ・ウィンは党の議長を辞任することになります。その辞任した時なんですが、ネ・ウィンは引退演説でこのように話をしています。騒動を起こす者は狙って撃つ。このような警告を引退演説で話をしています。そして言葉通りになったのが1988年8月8日、全国で学生や労働者、市民たちがデモを起こしました。そして警告通り軍は徹底的に弾圧をしました。この一連の民主化運動における軍による死者は1000人を超えると見られています。時代は前後しますが、そんなことが起こった5ヶ月前、1988年3月31日にビルマにいる母が危篤との知らせを受けて、病気の母を看護するために4月2日に亡くなったアウンサン将軍の娘アウンサン・スー・チーさんがビルマに戻ります。実際アウンサン・スー・チーさんはイギリスの大学を出てイギリスに住んでいて、イギリス人の旦那と共に子供も設けて家族をイギリスで作っていました。そんなスー・チーさんが母の看病をするためにビルマに戻ってきたんです。その一時帰国した時に悲劇の建国の父アウンサンの娘が帰ってきた、そのように英雄視をされます。そして民主化の女神として私たちを導いてください、そのようにお願いをされるわけなんですね。スー・チーさんはイギリスに戻るはずだったんですが、イギリスに戻ることを延期してミャンマーの国のためならとそのことを引き受けます。そしてアウンサン将軍の娘、英雄の娘が民主化の女神として現れます。軍事政権はスー・チーさんを警戒をします。そして選挙が開かれることになります。軍事政権側が勝ち、このまま軍事政権が続くのか、それともスー・チー側が勝ち民主化が進んでいくのか、
そのことを決める大切な選挙が1990年5月27日に行われます。軍は勝てると思っていたのかもしれません。しかし蓋を開けてみると、アウン・サン・スー・チー率いる国民民主連盟が大勝を果たします。ここでこの前の動画でこんなコメントをいただきました。この選挙の勝ち負けということなんですが、どういうような意味があるんですかというようなコメントをいただきましたので、簡単に説明しますと、選挙に勝つということは与党になるということになります。例えば日本で言えば総理大臣、ミャンマーで言えば大統領、こういった人も与党から出ることになりますし、与党は内閣を組織することになります。例えば日本で言いますと、今与党は自民党になります。ですので総理大臣も菅首相、自民党から出ています。日本の新型コロナ接種担当大臣は河野太郎大臣、自民党から出ています。オリンピック・パラリンピック担当大臣は丸川珠代大臣、自民党から出ています。選挙に勝つということは国を中心となって動かしていく政党となるということでもあります。逆に選挙に負けるというのはその地位から退くということにもなります。このミャンマーの場合、国をメインとして動かしている与党は国軍側の政党だったんですね。ただスー・チーさんの政党が勝つと国軍側の政党は野党になります。日本でもこの与野党の入れ替わりは大きな変革ですが、近いところで言うと自民党に勝って民主党が与党になった、そういった時もあったと思います。日本でもこの政権の入れ替わり、これは大きな変革ではありますが、例えば選挙で暴動が起こるようなそういった国では、この与野党が入れ替わるということは権力を得る、権力を失うということにもなって大変なことになることがあります。例えばですが、こういったことが起こるかどうかはわからないんですが、一例として民主化が進んでいくとだんだん軍縮へと進んでいき、軍隊はいらないというようなそういったことになっていく可能性もあります。そうすると国軍の人たちは地位を失うことにもなっていくし、しかも海外から我々はビルマ、ミャンマーを守ってきたというようなそういった自負があるので、どうやってこの国を守っていけるのか、また侵略されるようになってもいいのか、そういうような考えになってくる可能性もあります。その中、アウン・サン・スー・チーさん率いる国民民主連盟が選挙で大勝を果たすんですが、その時に軍事政権側は選挙を無視して民主化することより国の安全を優先すると、アウン・サン・スー・チーさんに権力を譲ることを拒否をしました。結構植民地化されたというような国はこういったトラウマがあることも多くて、堅くなになることは結構あったりします。私がよく行くアフリカのジンバブエでもそうなんですが、選挙のスローガンは私たちの国、私たちの大地、そういうようなスローガンを掲げて、私たちの国を守っていこう、他の国から侵略されないように私たちで守っていこう、そのようなスローガンのもと選挙に勝っていく、そういうようなことが行われたりもします。そういったことなのかどうかはわからないんですが、ミャンマーの軍事政権は選挙に勝ったスー・チーさんを自宅軟禁をします。そして民主化へ移行するのを阻みます。スー・チーさんは軍が見張りをして自宅から出ると撃つぞというような、自宅から出れない、そのような軟禁状態に置かれます。その後スー・チーさんにとって悲しいことが起こるんですが、旦那さんは病気で亡くなってしまいます。スー・チーさんはイギリスに帰ることもできずに、ミャンマーで自宅で軟禁された状態で、自分の愛する夫がイギリスで亡くなったことを知らされます。そしてスー・チーさんの軟禁生活が始まってから17年もの歳月が経ちます。2007年、国軍系のテイン・セイン氏がミャンマーの首相となったところから風向きが変わり始めます。このテイン・セイン氏は他の軍高官とは違って、利権や汚職などのスキャンダルには見舞われず、国民にはクリーンなイメージを持たれている人になります。そして2010年にはようやくアウン・サン・スー・チーさんは20年ぶりに自宅軟禁状態から解放されることになります。その翌年2011年には軍が民政移管をします。ミャンマーは軍政ではない国軍の支配が終わることになります。軍事政権の終焉となります。しかしですね、軍事政権は一つあるものを用意していたんです。それが2008年憲法というものです。これは言葉通り2008年に定められていた憲法で、軍事政権下にあったミャンマーで定められた憲法になるんですね。これはどういった憲法かと言いますと、まずは家族に外国人がいる場合、ミャンマーの大統領にはなれない、そのようなことが書かれています。要するにスー・チーさんは夫がイギリス人、また子供たちもイギリスの血が入っている、そういったことによって大統領にはなれない、そういったことが決められているんです。またもう一つあります。ミャンマーという国家が緊急事態になった場合には、大統領が国防治安評議会、要するに国を守っている評議会、軍側ですね、こういったものと協議をして、
緊急事態宣言を発令して、大統領は国軍の最高司令官に国の権利を行使することを引き渡さなければならない、そのようなことが書かれているんですね。要するにミャンマーという国家は非常事態になった場合には国を統治するそういった権利は大統領ではなく軍の最高司令官に自動的に移行する。この場合、議会の議員たちは全員自動的に失脚することになり、国軍の最高司令官が立法、行政、司法、この3つの執行権を有することとなって、国民の基本的人権を制限できることになる、そのようなことになってしまうんですね。もう一つ、議会の4分の1の議席があらかじめ軍人の固定席として割り当てられているんです。これはどういうことかというと、2008年憲法にも深く絡んでくることになるんですが、憲法を改正する場合には議会の4分の3以上の賛成を得る必要があるんですね。ただ、すでに軍人の固定席が4分の1ある状態ですので、軍人からの寝返りがない限り憲法を改正するということはほぼ不可能な状態なんです。要するに2008年憲法は変えることができない、そのような仕組みを2008年憲法自体に書き込んでいるんですね。そういうような2008年憲法があるので、軍事政権が終わったといっても国軍の立場としては有利な立場を保っている、そのような状況でもありました。そんな中、2015年に選挙が行われます。この時に野党だったスー・チーさん率いる NLD が大勝をして与党となります。ただ、与党となったとしても2008年憲法によってスー・チーさんは大統領になれないので、 NLD の政党から大統領を出して、そしてスー・チーさんが国家顧問になるというような、そういった院政を取る形になりました。それからもこの2008年憲法改正をめぐっては攻防が続いていきました。最近のところでは2020年1月27日、2008年憲法を改憲する、そのような案が出されました。その中には軍人が現在議会の 25% を占めているような状態なんですが、その軍人議員の数をだんだんと削減していく、少なくしていく、そのようなことも盛り込まれていました。ただ、そうなると国軍側としては2008年憲法を改憲される、そのような恐れが出てきてしまいます。2020年3月20日、この改憲案に関しては全て否決をされました。このようなスー・チー側と国軍側での攻防が続いていたわけなんですが、2020年の末頃に行われた選挙、こちらでは憲法改正ということを公約にしたスー・チーさんの NLD が圧勝をすることになるんですね。この選挙のことの詳細についてはこちらの動画で説明をしておりますので、よければぜひこちらの動画も参考にしていただければと思います。そしてこの選挙が今回のこのクーデターへとつながっていきます。国軍側としてはこの選挙が不正があったとして、この選挙はおかしかったとしてクーデターを起こすことになります。今ミャンマーは軍が指揮をするようになって軍事政権に戻っている状態になっています。そしてそれに対して国民たちがデモを行い、そして現在悲劇がミャンマーで行っている状態です。ここで不可思議なのは、国軍は2008年憲法がある以上4分の1議席を軍人たちが占めることができるので、憲法改正はどうしたって防ぐことはできる。クーデターを起こさなくても自分たちの権利は守られていたんじゃないか。なのにもかかわらず、なぜクーデターを起こしたのか、ここが一番の疑問点だったと思います。クーデターを起こしたということは相当追い詰められていた、そういった状況でもあったんだと思います。何がこの国軍を追い詰めたのか。あまりにもスー・チーさんの政党が大勝をして軍部が与党を恐れ出したのか。内部事情はわからないんですが、何らかのことがあって、そして軍がこのようなクーデターを起こしたということになるかと思います。今ミャンマーからは難民として逃げようとしている人たちもたくさんいます。難民というと、私はオーストラリアでアフガニスタンから逃げてきた難民の人たちに会いました。頭に大きな深い切り傷があって、アフガニスタンで刀で切られたって言ってました。彼らはボートに乗ってオーストラリアまで逃げてきたって言ってました。ボートに乗ってオーストラリアまで渡ってくる正気の沙汰じゃないです。死ぬかもしれないけれども逃げてきた、そういうような人たちを見てきました。今ミャンマーの人たちはそういった状況にある人たちたくさんいると思います。この状態だとこのような悲惨なことはまだまだ続いていく、そういった可能性は高いと思います。だからこそ一人でも多くにミャンマーのことを知ってもらえればと思い、この動画を作成させていただきました。この動画の概要欄には署名活動ですとか、また支援活動、そういったことをしている団体のリンクを貼っておきます。このリンクに関しては大切そうな署名活動や支援活動があれば随時リンクを追加したり変更していきますので、よければぜひチェックをしてみてください。今回もこちらの動画見ていただきましてありがとうございます。そしていつもいいねとかコメントをいただいてありがとうございます。
これからも YouTube 頑張って配信していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回も動画ご視聴いただきましてありがとうございました。